ブダビに着いてどうでした今日のフライトは。長かった。長かったね。人生の初めての長い。はい、これはアブダビの新しい空港で、綺麗な空港ですよ。綺麗な空港ですから、でっかい空港を作りました。綺麗な空港ですね。そう、長い飛行機乗るとやっぱりちょっと疲れてしまうね。昼の場合は一番いいけど、夜の場合は結構眠たくて本当に疲れる。ではもう終わりました。入館も終わって、これはアブダビのでっかい新しい空港。Welcome to アブダビ。そう、長かった。本当に長かった。それで外で兄貴が待ってる。そしたら外に行きましょう。Hi, good, thank you. Name and Mickey. Nice to meet you, Mickey. My brother and brother's daughter. Hi, I'm Mickey. 上の娘一番。はい、Let's go. Let's go. ああ、丸くない。まあまあ、hot, hot, hot. いやいや、hot. どう暑いね。チャロバイ、これは車で迎えに来ているから。はい、荷物入れましょう。これはもうここの工作で家に行きます。工作も1、2、3、4、5トラックですね。अस्सलाम वालेकुम। अरे भाई इतना बड़ा हो गया भाई। She is my sister. Hi. My brother's wife. Oh. Mickey cha? Name. Her name is Name. Name. 中入ろう中入ろう。はい、中ね。करी माशाल्लाह वो बड़ा घर है. बड़ा घरは家のビリヤニ。家のビリヤニが私の兄貴の奥さんが作ってたです。美味しいな。Galiya मजेदार है. 家のビリヤニがもううまい。My sons love biryani. I don't like spicy. I don't eat spicy.おはようございます。夜寝られたかな。もう兄貴たちが寝てるから、今日子供もお休みでね。だから私たちが3人でもちょっとだけ外でボロボロしようかな。はい、これはアブダビの詰まってるところの外の道です。新しいところ行くと寝るのは結構難しいから、だから今もうだいたい半分ぐらい目を開いてるね。そう、半分ぐらい開いてる。じゃあここのチャイ飲んでみる？持ち帰りの。飲む？はい。今から行った時から飲んだ方がいいと思う。チャイもらう。サモサもあるけど、チャイだけでいいかな。朝ごはんがあるから。朝ごはんチャイだけでも食べないよ。これはアブダビの朝のマルバリの店のチャイです。そしたら皆さん一口どうぞ。どう？甘い、美味しいね。ああ、美味しい。これ牛乳はな、普通の牛乳ではないです。コンデンサーミルクみたいの、それで作ってあります。それがカラクチャイ。アラブの紅茶でこういう感じに入れて、はいどうぞ。いただきます。味、はい。これ家で。Drink with the dates. デーツと一緒に。 Because there is no sweet in this kawa, you know. This is without そう sugar. この紅茶はカワ言われるけど、デーツと一緒に食べるね。 Arabic coffee. This is Arabic デーツは coffee. これナツメ。かじる。なんか
ほんま。飲んだことない味がします。それはそう。ミキちゃん。猫舌。そう熱い。おお、スパイシー。スパイスよりはアラブのハーブの味ですよこれ。どんなハーブが入ってる？ I don't know herb. Arabic coffee, so I put Arabic gawa, not coffee. This is. 2 types of Arabic gawa. One is very strong, you cannot drink, and it gives you headache. Very That is Turkish coffee. But Turkish is hardest. I don't use because it makes blood pressure. はい、飲んだらはい。行こう。